ウクライナのゼレンスキー大統領は11日、ロシアのプーチン大統領が直接交渉の再開を提案したことを受けて、15日にトルコでプーチン氏を待つと述べ、プーチン氏に対し首脳会談を要求しました。ロシアのプーチン大統領は11日、ウクライナに対し、今月15日にトルコのイスタンブールで直接交渉を再開することを提案しました。和平交渉を仲介するアメリカのトランプ大統領もウクライナに対し交渉再開に同意するよう求めました。一方、ゼレンスキー大統領は交渉の前提として12日からの停戦を受け入れるよう改めて求めた上で、15日にトルコでプーチン氏を待つと首脳会談を逆提案しました。ただプーチン氏はゼレンスキー氏の停戦案に応じる考えを示しておらず、会談が実現するかは不透明です。